はい、どうもスリービストの熊岡です。今回も最新作のホラーゲームやっていきたいと思います。今回のホラーゲームはラビットホールというゲームですね。こちらスチームで、最新作となっております。2021年6月15日にダウンロード開始されたゲームとなります。こちらねデモ版ですね。まだ製品版ではないんですけど、早期アクセス版デモ版ということで、早めにプレイできるのでね、途中までかな。早速ニューゲームやっていきましょう。で、日本語訳できるって書いてあったんだけど、日本語訳多分ないですね。字幕がなかったので、ちょっとざっくり翻訳をしていきます。もし私が知らないと、私は多分答えた。それは、私が帰ってきて、あなたの妻が怒らせる友人と、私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 と、Настоящий пиздец. Меня зовут Шон Тернер. Я расскажу вам о том, как оказался в камере смертников. Мы с Амандой развелись еще пару лет назад, и каждый месяц я переезжаю в Rabbit Hole, чтобы провести выходные со своей дочерью, Эмби. Но этот раз, приехав в эту захудалую дыру, мне пришлось столкнуться с тем, что выходит за рамки здравого смысла.さあ、ということで最初のストーリーがありましたけど、まあ、概要欄的な話で言う と、 このショーンっていう主人公がいるんですけど、こちらの方はあれですね、あ、動かせんのか、はいはい、こちらの方はなんか戦争から帰ってきたんですけど、まあ、離婚した妻と子供がいる、まあ、ラビットホールっていう町かなにやってきたんですけど、まあ姿形がもうおかしくなっているよっていうところからスタートですね。で、まあゾンビっぽいのがさっきいたので、どっか入れるとこあるのかな。ああ、なんかある、ナイフ。1番、いろいろ設定できるのかな。イベントリー、なるほど。ナイフはどうなんだ、ナイフどこ消えた、ないな。さて、ナイフがなくなりましたが、こういうとこには入れないんだ。うん、入れないね。あ、フラッシュライトあるわ。さあ、ということで、でまあ妻子を探し、妻子を探して、まあ、脱出するっていうところかな。E キーで後ろから倒せるんだ。ゾンビに気づかれなかった場合だよね。気づかれたらどうするんだろう。今んとこ戦うっていうさモーションがないのだが、こっちの道はどうなってんだ。あ、ガソリンスタンドか。車が壊れてるね。血があるけど、あ、ちょっと待って、撃たれそうだよ。Стоять, тварь! Иначе я расхуярю твои мозги по стенам! Эй, эй, полегче, приятель. Я только хотел найти помощь. Ты человек?
Ты видел, что происходит вокруг? Город кишит тварями, которые так и жаждут намотать твои кишки на руку. Помощи ждать больше неоткуда. Практически все мертвые. Телефоны не работают. Откуда, мать твою, здесь может быть помощь? Тише, тише. Успокойся. Отсвитеください。Опусти ствол и давай поговорим. Я видел, как шериф Хьюберт превратился в одного из них. Видел, как он пытался помочь людям. А уже через 5 минут кромсал тело своего помощника. Город как будто злом, чувак. Я знаю, о чем говорю. Мы попали в гребаный фильм ужасов. О, срань. Похоже, одна из этих тварей кинулась под колеса моей тачки. Теперь она разбита. А, 私の娘と妻を見つけてここから彼らを連れ出しますと。Нужно забрать дочь вместе с бывшей и увезти их отсюда. Я бы на твоем месте не был так уверен, что они еще живы. И вряд ли ты найдешь рабочую машину. Техника выходит из строя. Никто так и не смог покинуть город. Эта зараза распространяется, как ебучая чума. 作業車両っていうのがあるんだ。それを見つけるのはかなり可能性が低いと。Я его с радостью выслушаю. Мой дом находится на Элм-стрит. Это сразу на въезде в город. Недалеко отсюда. В моей комнате есть небольшая радиостанция. そこから助けを求めることもできるんじゃないのっていうことを言ってますね。Можно попытаться вызвать помощь из Портленда. Военные, федералы, да кто угодно. Лишь бы они уничтожили этих ублюдков. Хорошо, я вызову помощь и буду искать дочку. Дай мне свой пистолет. О, пистолет у кого-то сайту, кошу шимаш. Благодаря этому пистолету я все еще жив. それは渡せません。Зачем ты мне предлагаешь отстреливаться? Или ты решил, что я сейчас должен выйти на улицу и хуем им помахать, а? Кошу шимаш. В любом случае выбора у тебя нет. И мой ствол ты не получишь. Веди себя тихо, не шуми. Тогда у тебя все получится. Эти твари очень хорошо слышат звуки и при малейшем шорохе светятся к тебе. Как мухи на говно. А, 音を出すと奴らは来るのでダメですと。Я почувствовал тут запах еще сразу как вошел. Ты случайно там штаны не навалил, а? Я, конечно, тебя не осуждаю. Вокруг такая хрень творится. Не-не, чувак. Это от этих тварей так воняет. Вот, возьми ключ от моего дома. Моя мамка всегда запирает дверь. このガソリンスタンドに滞在してくださいっていうことを言ってますね。この太っちょ君は。Она уже старая, хлопот тебе не доставит. А я пока начну заколачивать окна. Неизвестно, сколько еще времени нам придется просидеть на этой заправке. Ладно, посмотрю, что можно сделать. 私に何ができるかわかりませんって言ってますね。まあとりあえず銃はくれなさそうだね。で、家にの鍵がをいただいたのかな。ああ、はいはい。家の鍵を。あ、ただ銃がないと。まあ、銃がないとダメなんだね。さあ、この男の人。出れるな。こっちか？家は。いや、違うな。こっちには家はないので、銃が家にあるって。どうした？大丈夫かい？おお、だめ。来ましたね。足よそですが、多分もうやつ銃持ってるので、それさえ手に入れちゃえばいいな。オッケー、ちょっと待って。一回外出ようか。銃さえ手に入れればこちらのもんです。リロード？ OK。 鍵と銃を手に入れたな。ありがてえことに。他に何もないか。モテるもんだぜ。
まあ、じゃあ鍵をもらったので、ちょっとそっちの方に行ってみましょうか。こいつはなんか出してくれるわけじゃないんだね。多分向こう側だな。さあ、11発。Нужно найти Эми и Аманду. Нужно увести их アマンダっ отсюда. ていうのは奥さんのことかな。エイミーとアマンダを見つけなければならない。で、ここから連れ出さないとダメだと言ってますね。この辺は多分関係ねえな。どっかが家なのかな。違うね。後ろから近づいて、いいキーで倒せるっていうチュートリアルもあったので、これか。さあ、あ、死んでんぞ。Извини, дружище, но твоя мать смердит хуже помойки. なら、内臓が飛び出して、あららららお目目が。弾とか欲しいな。ここは2階は、この部屋は行けるんだ。狭いからなんか見にくいね。これは何だ？チルドレンズ・ペインティング。すげえ怖い絵を描いてるね。なかなか上手だし。こっちの部屋は開かないんだ。さあ、ここは開くんだね。Отлично. Радиостанция. なんだこれ。Теперь あ、нужно これがレディオ настроить ステーсебя シなョправильную волну. ン。なるほど。OK。リロードしといて。これか？何か。ああ、周波数合わせるんだ。なるほど。高さ、形がまず合ってねえな。あ、来てるね。来た。あ、兄弟起こしてください。長い間寝ています。私は真実を知っており、あなたに教えますみたいなことか。暗闇の中で精査されてきましたが、あ、なんだこれ。ろくなしのオブスと墜落した娼婦の病気。苦しみで死ぬでしょう。私たちに従わない人のすべては地獄を見るでしょう。あ、寺院のドアが開いています。あなたとあなたの子供たちを待ってます。
Да пребудет прозрение, братья и сестры. Да пребудет с вами всепоглощающая тьма. ということで、なんか寺院が開いてるみたいなね。まあ、その教会なのかな。で、あなたとあなたの子供を待ってますみたいな。だからその、助けますみたいなのを言ってんのかな。チャーリー？ママは食べ物作ったみたいなこと言ってるけど。あー、やばいね。脅威が去ったな。まああのゾンビっていうのはここに住んでいる人たちだよね、多分。エイドキットなので、まあ見たことあるというか知ってる人もいるんでしょうね。さあちょっと、あ、さっきのおばあちゃんだ。チャーリーズマザー、チャーリーの母親の死体に見つかった鍵。これは何を意味してるんだろうか。このテレビいいね。目がリアルな感じで。あれ？こっちか？あ、この鍵なんだ。いちいちだな。こっちは壁だな。ん？こっちから出ないといけないのか。死体が、あれ？ウサギだぞ。死んでんな。壁になんかすごい文字が書かれてるけど、これは上は何もないのか。FEDFED とは ?FED。ディテイル。なるほどね。何かこう、あれかな。あ、ちょっと読んでみましょう。クレイトン・クックの物語。今日は私たちの市民、クレイトン・クックの素晴らしい物語をお話ししたいと思います。彼はそれを何年も秘密にしてきましたが、開示されない、隠されたものは何もありません。私たちは信頼できる情報源から全ての情報を受け取り、それを私たちの愛する読者であるあなたと共有したいと思います。あなたの多くはこの男をメンターク・レイトンとして知っていますが、彼がいつもこのようであるとは限らないことを知っている人はほとんどいません。彼の話はとても神秘的で素晴らしいです。クレイトン・クックは漁船アフロディーチで料理人として働いていたある日、キッチンで魚を割っている時にクレイトンはイカラ・アンティークの指輪で人間の指を抜きました。クレイトンは常にこの指輪を身につけていて、ある日ウィグズタイムを聞いた。彼は船の船長から彼を発見し、指輪を保つことを決めました。クレイトンはこの指輪を絶えず身につけていて、ある日彼は声を聞いた。このボルスは彼に宇宙に存在する遠い世界について、過去と未来について語り、宇宙の本質を語った。これは非常に奇妙に聞こえ、おとぎ話のように聞こえます。リングを調整した後でもクレイトン氏以外の誰も声を聞いたことがなかったからです。しかしこれら全ての出来事の後、クレイトンは自分自身に癒しの賜物を発見したという事実は残っています。私たちの町の多くの人々は彼に感謝し、彼を預言者としてみなしていますが、多くの人々はクレイトンがただ狂っていて、強制治療のためにスティム・エドムンド病院に入れられるべきだと考えています。なんか牛耳ってるやつがいるのか。ちょっと様子を見ますが、さっきの FED ってなんだろうな。何もないね。さあ、じゃあここの家を出て外に出ようか。 FED、 これなんかすごい気になるな。何の文字だろう。よし、外に出ましたね。こっちかな。さあ、この街は
これやれるでしょ。せい、ピチョン。結構いるな。せい、あ、やばい。逃げます。食らってる。ふう、6発しかねえぜ。ヘッショーはいいね。あ、やば、やば、玉梨一郎です。まあ逃げれるからいいか。なんだこれ、これはこっちは開くのかな。開かない。ちょっと待って、ダメージ的なのは大丈夫なのか。今鍵は何も持ってないんだよね。めっちゃ来てる。アマンダーズハウスに行かないといけないんだ。どこだ、アマンダーズハウス。ここは違うな。アマンダーズハウス、一応脅威からは逃げたけど。あ、いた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 。玉梨だな。アマンダーズハウスはどこだい。これか、違う、こっちでもねえな。やべやべ、アマンダーズハウス探せ。こっちでもねえな。これか、違う、これバーだ。いやでもバーの中入れそうだな。見えてて入れない。なんだこれ、空飛んでる絵みたいな。こんな弾じゃやりくりできぬ。アマンダーズハウス追っかけ方がかわいいね。こっちか、いやダメだ、袋小路。よっしゃ、食らって。アマンダーズハウスどこだ。こっちは学校なのかな、行けれんけど。ここか、違う。銃がねえ。あ、こっちか、いやねえな、弾とかねえ。あ、こっちか、あ、いけるわ。玉梨一郎、でもこっちってさ、あれだよね、ガソリンスタンドの方じゃねえか。うわ、こっちじゃねえな。やべ、変なの引き連れてきちゃった。
辺も違うね。はしご登るって書いてあるな。いけるぞ。俺は登ってこないんだ。あーなるほど、銃だ。はいはいはい、手に入れたけど、さあとりあえず平穏を保ちましたね。アマンダーズハウスどこ？いてててて、это что за нахер? Сраные печати обжигают мою кожу. Придется найти способ убрать их, чтобы попасть в дом Аманды. Аманда's house. Докуда? まあでもあそこ行けるってことは向こうから行くのかな。ちょっとこっちの方散策してみよう。ガスステーションの方だよね。これはガスステーションだ。戻るってことかな。ちょっと戻ってみよう。一番最初の方に。弾はまあ16発。こっちか？あ、マップだ。とりあえずマップを今手に入れて、で、マークがついてるところがあるので、そっち行ってみるか。あそこだよね。このうちのどれかってこと？いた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 。はめられてるな。後ろから。あ、通り過ぎちゃう。これはバレてんのか？やってねえけど。こっちの方にアイテムとか。お？なんじゃい？入れるんかいな。いるかこれ。いや、ちょっと待て。ちょっと待って。よっしゃ。よいしょ。オッケー。あ、また。危ねえ。めっちゃ弾使ったぞ。ここは？ 2 階か。弾ねえか、弾。ここは何をするとこ？はいはい、敵はいない。外の声だね。
違うな、死んでるけど声出てんのか。いや上にいるんだな多分。弾とかねえかな。一人はさらに上あるぞ。いや2階なのか。やば、やべ、やられる。ストップ、あぶねえ。リロードができない。ストップ、あれ、あぶねえ。あれ上あかね。いやもうねはめられるとリロードもできねえわ。ただもう声は聞こえなくなったね。危なかった今はめられてるよ。はめられてリロードができないとか悲しすぎる。誰誰やねん。ん?3 桁?あの壁に書いてあったやつかな ?FED だっけ ?EXIT。あ、違う。FED じゃない。開くんかい?おー、デモバージョンですね。ラビットホール。まあ、一番最初の話でいくと、お子さんと奥さん、まあ、妻子を、見つけて、ここから出ていくという話なんだけど、まだ見つかってないですね。っていうところで、この話はまだまだ進んでいくゲームになるんじゃないかなと思います。いやー、面白いね。2021年8月に出るって書いてあるかな、オーガスト。あ、違うな、ディッセンバーとも書いてある。リリースオブゲームがディッセンバー。11月かな。いや面白いですね。まあ三人称視点の、まあ、ゾンビサバイバルゲームという風になってくるのかな。いやマジ最後危なすぎ。やられまくってたね。はめられるとリロードできないっていう、かなりはめ技にゾンビにやられましたけど、いやとても楽しかったですね。ゾンビもたくさん出てきているっていうのと、なかなかちょっと一人称で慣れてるから三人称難しいなという熊川印象を受けましたけど、いやなかなかいいゾンビゲームになるんじゃないでしょうか。グラフィックとかのクオリティも高いですね。はい、ちょっとメニューに戻りましょうか。いや楽しかったな。でこのラビットホールっていうのは地名、都市の名前、この村の名前なんだけど、このウサギちゃんっていうさ、お面かぶった人もさ、文字がいっぱいある部屋で首吊ってる人の横でウサギの仮面かぶった死体があったけど、これがどういう意味を成しているのかっていうところも出てくるのかな、どうなんでしょうか。まあそういったストーリーも含めてね、とても楽しみなゲームの一つになりました。熊川ウィッシュリストに入れたいと思います。では今回はこの辺で終わりますが、もしよかったらね、高評価の方、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。また最新作のホラーゲームでお会いしましょう。では今回この辺で終わりです。